トゲは5円玉の穴をトゲに押し当てればぐっと力が入りやすい。簡単にトゲ抜きができちゃいます。缶切りがなくても大丈夫。スプーン1本で缶詰オープン。いざという時に役立つライフハックです。開けにくいお菓子袋は10円玉を2枚でさっと切り込み、手を汚さずストレスなし。雨の日に靴がツルツル、そんな時は靴底に絆創膏をペタッ。滑り止め効果で安心して歩けます。スマホをラップで包むだけ。雨や水しぶきからしっかりガード。操作も通話もそのまま OK です。